と僕なぎです。今回は変わった味のチップスがあったので食べてみます。サーモン寿司味、これわさび、これは BBQ フレーバーとハム、ハム味、ハム、香港のハムのブランドなのかな。ハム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 で、なんかこれ入れなきゃいけない。そう、なんか開けてみるよ。綺麗に開けれなかった。これを入れてくみたいな。これか、わさびパウダーって書いてる。これにさ、サーモンの味がしてくれたわさびなんだ。俺わさび。じゃこれだけで食べてみる。これサーモン、何もつけてないやつ。全部さ、私もやってみよう。でもさっき食べてるやん。どう、ハム味。うん、わさび入れます。サーモン、わさびなしサーモン、わさびなしサーモン。何？匂いがすごい。わさびの匂いがする。鼻が、うん、なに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 、鼻がすごい。え、もうわさびついてるって言ってる。すごい、わさび、うん、鼻が、うん、一緒に振ります。サーモンっぽい。わさびだね。めっちゃすごい。あ、わさびや。ほら。いや、特にいいのはもう辛い。ゲーのちょっとだけ。いいよ。これ。なんか普通の味、これはつけてないから。つけた。うん。うん。うん。ちょっと待って、ハム食べた？うん、俺的にはハムが一番美味しい。ハムは？あ、ハム。ハムや。わさび。これわさび。ハムやこれ。ハムやな。え、これ美味しい。わさびって感じがする。わさび食べた？私まだ食べてない。うん、じゃ食べるよ。もうちっちゃいの食べてよ。ちっちゃいの食べてよ。うん、サーモンや。え、美味しい。うん、なんかこれサーモンやね。どれ一番好き？これ。私もダクもハム。いや、このハムとサーモン美味しいで。ちょっと食べてみなよ。めっちゃいいのあるよ。これ誰も気に入られてないよ。これバーベキューは普通かも。食べて。サーモンやろ。でもほんまは特なにこのハム全然食べへんのにな。サーモンやわ。めっちゃ美味しい。こっち比べてみて。いいよ。圧倒的にはこれ3位だ。1位は2位、3位どこなりは？どっちが1位？1位
位は1位、1位、2位は二択は分かるんじゃん。